私どもの第一調査研究グループでございますけれども、第一調査研究グループのミッションは、科学技術を生み出す人材と受け止める市民に着目したものになります。それで、科学技術人材に関する研究でございますけれども、博士人材のキャリアパスの把握、可視化に向けた取り組み、ポスドクにかかる現状についての調査、博士人材の入り口となる収集に着目した調査研究。もう一つは、ニポツでございますけれども、科学技術と社会の関係ということで、国民の意識変容の可視化ということをですね、調査と対象として行っております。で、本日のプレゼンテーションでございますけれども、博士人材追跡調査第5次報告書、近日公表予定というものでございます。それと、科学技術に関する国民意識調査、偽情報、誤情報の認知と判断という形で本日のプレゼンを行わせていただきます。まず、博士人材追跡調査でございます。この博士人材追跡調査でございますけれども、博士を卒業した、方々に対してのですね、一つの年次、一学年の年次の、この博士課程を修了した人たち、そういった方々に対してのですね、アンケート調査等を行うものでございまして、この第5次報告書につきましては、博士課程を2021年度に修了した方を対象にした調査となっておりまして、調査期間は2023年11月17日から2023年12月15日にちになります。で、これはコホートということで、1.5年後にですね、この年次に修了した方すべてに対して、調査を行ったものでございまして、調査内容としては進学動機でありますとか、教育研究経験、経済的支援、学位取得の状況、あるいはキャリア意識、そういったものについて聞いているものでございます。で、回収状況でございますけれども、対象者数は15,837名。これは母集団の学校基本調査のデータに基づくものでございますけれども、そのうち有効回答数が3,790ということで、だいたい24%ぐらいの回答率となっているものでございます。で、この JD プロとは我々言っておりますけれども、この概要でございますけれども、大事なのは1.5年後にその、スナップショットだけじゃなくて、じゃあその3.5年後とか6.5年後にはどうなってるのか。そこをですね、見ていくっていうのが非常に重要でございまして、もちろんこのスターティングポイントの1.5年っていうところの状況というのも大事なんですけども、その後それがどう変わっていくのかっていうことを見ていくっていうのがこの調査の重要な、ポイントとなっているところでございます。それでは、今年の、2021年コホートっていうことについてのですね、いくつか、興味深いような、データについてご説明させていただきます。まず、この、調査にあたりましては、当然、過去に博士に在籍していたその時の経験を聞くことになりますので、博士在籍時代にどうだったかっていうことと、それと博士を修了した後、今どうだったかっていうですね、対別してこの2つの、中身に分かれるものとなっております。それで、博士課程のまず最初の質問、最初の方の、ペーパーでございますけど、博士課程の進学理由っていうものに聞いております。研究することにあり、興味が関心があったとかいうのが71%とか、自分自身の能力や技能を高めることに関心があった。研究したい課題や問題意識があったって、大体おおよそ想定できるような進学理由になっておりますけれども、これが例えば家庭学生と社会人学生、外国人学生だとですね、この進学理由というのがだいぶ変わってきます。社会人学生は雇用先で進められた、あるいは雇用先で学位が必要だった。なので、進学しましたっていうものもあれば、外国人学生ではですね、博士号を取れば良い仕事や良い収入が期待できる。あるいは国際的に活躍する際に必要になると思ったっていう回答が出てきています。実際に外国人学生で入学された方は、本国に戻った後、その時にそういう一つ、いいポジションが約束されてるとか、そういうようなこともありますし、その意味で博士号を取るっていうようなインセンティブが湧いているものだと思われます。で、次でございますけれども、この方々ですけれども、博士修了を1年、1.5年後ということでございますけれども、この博士課程に進学する前に社会人経験がどれだけありましたかということについて聞いているものでございます。で、社会人経験は全体で6割近くがありというふうに回答しておりまして、で、そのうち25%は社会人を退職後博士課程に進学という回答が出てきています。なお、この学校基本調査の社会人博士課程入学者数の割合っていうのが40%から43%で推移しているものでございまして、ここのところの差というのはですね、
博士、この追跡調査で社会人経験のある外国人学生も含まれていたりとかですね、そういうところのちょっと層別の違いが出てきておりまして、ここにちょっと差が出てきているんではなかろうかと思っております。で、在職のまま進学の割が最も高かったのは、やはりこの保険分野でございまして、特に医者の方々は、もういそういう博士課程に在学して、それでドクターを持って、それでまた、仕事に戻ってくるっていう、そういうような、サイクルがありまして、そういう観点から保険分野に関しましては、在職のまま進学の割合が高いという数字となっていることでございます。次でございますけれども、博士課程在籍中の学費免除ということで、これも学生類型別に聞いているものでございます。全体の大体54.7%は免除はなかったと。で、特に社会人学生の場合は8割は学費が免除がなかったというふうに回答しています。一方、外国人学生につきましては、全額免除の割合が35.3%ということでございますけれども、これにはいくつか理由がございまして、博士課程の学費免除になるにはですね、成績優秀者っていうのとですね、前年にですね、どれぐらい収入があったかっていうことなんですけども、外から日本に入ってきて、その、博士課程に在籍したりする学生とかの場合は、前年の収入が基本的にゼロということになるので、そういう意味でですね、全額免除になってるっていう、そういう、可能性もあるかと思いますけども、そこについてはですね、また別途のですね、多分ですね、いろいろな他の他の、報告書等をですね、参考にしていただけるのがいいかと思います。次でございますけれども、博士課程在籍中のインターンシップ経験について聞いております。このインターンシップ経験のある割合というのは全体で11.3%で、学生類型別では当然のことながら社会人学生が少なくて、外国人学生は21%で多いというふうになっています。ただ、インターンシップ経験というふうに言われたときにですね、多いかというと必ずしも多いという状況ではなくて、企業なんかインターンシップを、やるっていうのは、そこで、いろんな人をですね、採用していくっていうですね、その足がかりにしていくっていうことになってくるんですけれども、博士課程に関してはですね、必ずしもこの数字が、高いというふうに言えるかどうかというと、ちょっとそこの数字は、微妙なのかなと思っています。ただ、このインターンシップ経験のことにつきましてはですね、さらに本報告書の方ではですね、インターンシップ経験を経たことによってですね、どのようにですね、意識が変わったかっていうようなこと等についても聞いておりますので、後日発表されるですね、報告書をですね、ご覧いただければと思います。次でございますけれども、博士課程在籍中に経験した研究教育活動っていうの方について聞いております。で、これは産業界との共同研究の参加でありますとか、国際共同研究の参加っていうようなこと、あるいはですね、受託研究、そういったものに、参加しましたとか、そういうようなことについて確認をしているものでございます。で、産業界との共同研究の参加割合が最も多かったのは、当然といえば当然ですけども、工学分野が43.1%という数字になっています。また、国際共同研究への参加割合、これは大きな、理学系のそのコンソーシアムみたいなものだとですね、よくあるものでございますけども、理学分野が37.9%という高い数字をしております。一方、これも、想定できますけど、人文分野は産業界との共同研究割合は当然低いですけども、国際共同研究っていうのは3割程度で31.3%と比較的高い数字になっています。で、ただこれにつきましては一度少し気をつけなきゃいけないのは、個人がそこの博士課程に在籍したときに産業界との共同研究に参加している場合とですね、その研究室は共同研究には参加してるけども、本人が参加していないっていう場合もありますのでですね。で、例えば、特に、知財とかそういうのが絡むような場合にですね、博士課程を、研究者には入れませんっていうですね、そういう形での運用をしている研究室もございますのでですね、そのあたりについてはですね、注意して、見ていただければというふうに思います。次に、博士が学生学士の取得状況でございます。これは、博士が修了した時点での学位が取得がどれだけされたかということと、1.5年後にどこまで取得できましたかっていうようなことについて聞いてもらうのでございます。全体ではですね、78.7% が修了時点で学位を取得しておりますけれども、修了後1.5年後はだいたい9割に増加しています。一方で、人文系とか社会系のですね、博士っていうのはですね、なかなか取るのが大変でございまして、ここにも数字が出てますとですね、保険のと下のところの人文社会で、かなり大きな、数値の差が出てきているようになっているものでございます。
次に、この博士課程修了時点での借入金ということで、これも質問をしております。で、博士課程の学生全体では50万円未満と回答したものが7割超でございますけれども、一方で300万円以上と回答した割合も15.4% となっております。で、この300万円以上ということでございますけれども、ジャストの、例えば、奨学金ですとですね、年間だいたい100万ぐらいというような、貸与になりまして、これが例えば3年続くと300万になりますので、この300万以上っていうのがですね、あながち、多い金額ではありますけども、想定されるっていうのは、その通りだと思います。で、一方、その、家庭学生で、この、過半数が借入金として回答しておりまして、300万以上のものがその3割と。で、この社会人学生でも300万以上の借入金があるというような状況が、見えてきております。次でございますけれども、ここからはですね、終了した後にですね、どういったところで働いてますかっていうようなことについての質問をしてみるのでございます。で、この現在の雇用先では全体では大学がだいたい48.4% を占めたということになっています。で、この、雇用先期間ということでございますけれども、いわゆる、テニュアという形で、雇用されているものもあればですね、いわゆる、任期付きで雇用されている方々、そういった方も交わりますしですね、その意味でですね、この大学との48.4%ということをもってですね、非常に安定的だというふうに捉えると、ちょっとそこはですね、ミスリーディングになるかと思いますので、そのあたりについてはですね、他の調査とかでもやっぱり見ていかなきゃいけないと思っています。で、大学基本調査でもですね、卒業後のですね、雇用先期間を聞いておりますけれども、大学期間、基本、大学、学校基本調査によりますとですね、それは卒業した後すぐぐらいの話なのでですね、これは1.5年後っていうところで、そこのところについて若干差が出てくるのとですね、学校基本調査ですと、大学と公的研究機関、民間企業、非営利機関、個人事業主っていう形での分類のちょっと数値がないとなるのですね、ちょっと比較がちょっと多少難しくなっているところはですね、お聞きにおきいただければと思います。その次でございますけれども、研究分野別年収、2021年終了者の1.5年後時点での収入を聞いているものでございます。全体としては平均で400から500万円が最も多くなっておりますけれども、保険分野、お医者さんですけれども、そういう方々には1000万を超えると回答した割合も4割弱存在しております。で、一方、非常に低い数字になっているのは人文でございまして、人文ですとこの100万以下のところでも1割程度が100万以下っていうような数字が出てきてたりする形もありまして、これは分野によって比較的大きな差が出てきているものだと思います。で、必ず言われるのはですね、じゃあ、博士課程修士学士ってですね、その年収にですね、あんまり差がないんじゃないかっていうようなことを言われている方が、そういうことがよく言われるかと思いますけども、これにつきましては、この調査ではなくてですね、就業構造基本調査っていうものでですね、博士、修士、学士のですね、それぞれの年収についてですね、聞いている質問って、そういうようなですね、データがございまして、そうすると、じゃあ、博士の収入が少ないかというと、博士の収入の方が、修士や学士よりもですね、上回っているっていうデータもございます。ただ、ちょっとこれは、今回のこの報告書の、趣旨ではございませんので、私からの行動の説明にさせていただきます。次でございますけれども、アカデミア、大学等及び公的研究機関における職名ということでございます。で、これにつきましてなんですけれども、全体ではやっぱり助教27.4%が最も多く、ポスドク、講師、研究員の順番になっております。で、理学分野ではポスドクが55.4%という非常に高い数値となっております。また、助教については保健分野が最も高く、続いて人文、工学の順位になっております。それで、実はこの人文系についてはまた少し状況が異なっておりまして、非常勤とか直託講師の、これが20.5% の割合が他の分野として、突出して、高くなっております。で、この特に嘱託講師とかっていうふうに言われた場合には、よくある人文系ですとですね、いわゆる語学教員みたいな方々では、こういう嘱託講師みたいな形に入るんですけれども、そうするとですね、実際に講師っていうことで、英語講師とかって語学の講師とかになると、なかなかその研究に実際にですね、きちんと取り掛かれないっていうことからですね、いわゆる研究成果を上げようにもですね、なかなかそれが上げられないっていうようなこと等がですね、いろいろ問題になっているというふうに聞いております。ただ、この数字がそれを表すというふうにまだ言い難いですけれども、やはりこういう不安定な地位にいる割合が高いっていうことは、この調査で示されているものでございます。
で、この最後の質問の、たくさん質問ある中でですね、日本の科学技術力を向上させるために必要な施策ということで、かなり少し大きい視点からの質問もさせていただきました。で、前回はですね、博士を、増やす方策はどういう方策ですかっていうような質問にしてましたけれども、今回はこの、科学技術力を向上させるためにっていう、そういうような質問をしておりまして、やはり、先ほどの富澤、総括側の話も出てきました。基盤的研究費の拡充っていうのを上げる方が最も多くて63.0%。あとは研究環境改善とか給与等の処遇改善っていうのも約6割っていうふうな数字が出てきています。で、自由記述では働きながら学べる環境や支援を求める意見も多数見られております。で、最後に本調査における今後の課題でございますけれども、今回その社会人に着目した調査を拡充しております。で、そういう観点からですね、様々な違いで、分かってきております。で、今後の本調査における課題でございますけれども、年次が増すごとに役職とかそういうのは変わっていきますので、コホートの3.5年後、6.5年後の状況の変化を見ていくことが重要だと思います。その次でございますけど、国民意識調査ということでございます。これは、ナイステップがですね、2009年度から継続的にずっと行ってきておりますものでございまして、国の世論調査、科学技術の世論調査っていうのを、ある意味かなり引き継いだ形になって行っているものでございますけど、科学に関する関心ということについては基本的に聞いてきているものです。で、今回は、偽情報、誤情報ということでございまして、これと、科学技術の、関心とどう違うかっていうことについて聞いているものでございます。例えば、2016年のアメリカの大統領選挙ぐらいからですね、いわゆるアルタナティブファクトとか、そういうようないろんなの出てきて、その偽情報、誤情報って話がたくさん出てきた中でですね、じゃあ、そもそも偽情報、誤情報ってどれだけ認知してるのっていうことを中心に質問を今回しております。で、調査手法でございますけど、サンプル6600人ぐらいの宝で、インターネット調査を行ったものでございます。で、科学技術に関してのニュースや話題への関心ですけれども、この場合、関心がある、どちらかというと関心がある高関心層、どちらかというと関心がない、関心がないを低関心層という形で分けて、この後も調査分析に活かしております。基本的にこの高関心層、低関心層の割合はそんなに変わるものではございません。で、次に、じゃあ、そういった方々に関して、この偽情報、誤情報っていうこと、すいません、ちょっともう、すいません、ちょっと偽情報、誤情報、戻るにはどうすればいいんだっけ。戻るには、戻るにはどうすればいいんだっけ。じゃないですか。はい。そっか。偽情報、誤情報に対する基本用語の理解っていうのを聞いておりますけれども、交換真相の方がやはり内容や意味を具体的に知ってる、あるいは漠然と内容や意味を知ってるっていう割合が高くなっていて、一方、定款真相はそれに対して低い数字が出てきております。あるいは、ファクトチェック、そういった理解に関してもですね、やはりこの数字が低くなってきております。で、さらにディープフェイク。これについてもですね、差が出てきておりまして、やはり高関心層の方が低関心層よりもですね、こういったものについては認知度が高い数字が出てきております。で、次でございますけども、偽情報、誤情報だと思う情報にどれぐらい接触してますかっていう質問をしております。これにつきましても、接触頻度は高関心層が低関心層に高いという状況が出てきております。で、なんですけれども、これっていうのは、思うということなのでですね、実際にそうだというふうに、確実にそうなったっていうわけではないのを、そこのところにですね、留意していただければと思います。じゃあ、偽情報、誤情報だと思う情報と接触したメディアなんですが、やはり圧倒的に SNS が多くなっています。で、一方でテレビっていう数字も意外と数字が高くなってきておりまして、こういった状況になっております。意外と新聞は、ですね、比較的信頼されているような、数字が出てきているものでございます。で、じゃあ、この接触した偽情報、誤情報だと思う情報の分野ですけれども、何が多いですかって言ったら、やはり政治っていうのが数字が非常に高い数字になっておりまして、その後生活、社会事件、して健康疾病って話になっています。で、一方で、わからないというふうに回答している予想は、定款真相では特に30%ぐらいということで、結構そのあたりは差が出てきている。で、じゃあ、偽情報、誤情報だと思う情報の真偽をどれだけ確認しましたかっていうようなことなんですけれども、この、80%から10%、60、それぞれについてこういう干渉をしてますけど、真偽の確認も交換真相の方が定款真相よりは、高いという数字が出てきております。
で、じゃあ、そういう情報と思われたに接したときにどういうふうに反応しましたかっていうことなんですけども、まあ、他の情報源を探したっていうのが、18%、8%って出てきてますけども、実は何もしなかったっていうのはですね、66%、86%で圧倒的に高い数値となっております。で、実は、交換真相の方はいろいろアクティブに書いてるので、ネットニュースにコメントしたとかですね、SNS で手話したとかっていうふうになってるんですけど、この情報の拡散っていうのがですね、これが、いいのか悪いのかっていうのはですね、また別途のですね、いろいろな考え方になってくるかと思います。で、まとめでございますけれども、この科学技術のニュースや話題への関心度が高いと、偽情報、誤情報に関する基礎的な用語の理解が高く、接触頻度も高く、真偽を確かめようとした割合も高いということであるとか、あるいはこの SNS とか生成 AI などの新技術の急速な発展と普及に伴って市民の行動変容が、まあ、要因と思われるんじゃないかということです。で、この、最後のところですけど、偽情報、誤情報への反応で突出していた何もしなかったという回答の理由や背景については、また次の、報告書とかでですね、それで深掘りをしていく予定となっております。私からは以上でございます。